2010年5月13日第38回ニュルブルクリンク24時間耐久レースの予選が始まる。冬に戻ったかのような気温と厚い雲、時折霧雨が降る中、予選がスタート。現在4連勝中のマンタイレーシングはゼッケン1番ポルシェ GT3R で5連覇を狙う。Die Konkurrenz ist stärker geworden, sowie von Audi als auch von BMW. Aber das gibt uns nur noch mehr Ansporn, unser Bestes zu geben. Und dann wollen wir sehen, was am Sonntag um 3 Uhr nachmittags dabei rauskommt. 注目のウィリアムズ製フライホイール式ハイブリッドを搭載したポルシェ GT3R ハイブリッドは予選9位。昨年マンタイと激闘の末デビューウィンを逃したアウディは R8LMS をワークス5台、セミワークス2台の7台体制で必勝を誓う。 Was wir als Ziel haben, wir wollen Anerkennung nicht nur im Tourenwagensport, was Stunden- oder Sprintrennen sind, sondern auch mal bei einem Klassiker wie beim 24-Stunden-Rennen hier auf der Nordschleife einmal ganz oben zu stehen. Das ist unser Ziel.BMW は M3GT2 2台とあらゆるカテゴリーから一流のドライバーを集めた。フォルクスワーゲンは天然ガスを燃料とするシロッコを3台投入、環境エンジンでの新しい挑戦となる。 We are only running with gas, but we are running with the biogas. And with the biogas, we createminus 80% CO2. So we are very, very, very clean, and I think we have the cleanest car in the world for racing. 日本からも500台限定で発売されたスーパースポーツカーレクサス LFA。 もはやニュルでは欠かせないスバルインプレッサ。日本のニュル挑戦の先駆けともいえるファルケンチームが挑んだ。ニュル村で育った女性ドライバーサビーネ・シュミッツは今年もポルシェで参戦。その他にも世界中からさまざまなマシンがニュルに集った。霧雨が続く悪天候に加え、チームワールドカーアワードは燃料系トラブルが発生、思うようにタイムアタックができない。4人目のドライバーは現役のレーシングドライバー松田秀氏。僕はセーブしようと思ってますね。それは耐久レースすごく大事なことなんですよ。車に対しても厳しくなっちゃうし、でやっぱりそのみんな今どんどん乗れてきてるから、ここで誰かが抑えないと、とてつもなくどんどん行っちゃうんですよ。そうするととてつもなくやっぱりリスクが高くなってくるし、車に対しても厳しくなるし、やっぱり完走するってことは大事なことで、そこに焦点を合わせて、そこで僕は何しなきゃいけないかって考えたら、僕は頑張りすぎないことです。どうにかコースに出たものの174番手にとどまった。ニュルは決戦の日を迎えた。世界中から集まったファンは20万人以上。アイフェルの森の至る所に陣取り、静かにレースの幕開けを待っている。新たに名物となったグランドスタンド裏の複合ビルリンクベルクも観客でにぎわっている。スタート直前、この週初めての太陽が顔を出す。グリッドを埋め尽くす約200台のマシン、ドライバー、チームスタッフ。しかしチームワールドカーアワードはスタート直前になって燃料系のトラブルが再度発生。スタートドライバーを務める山内に焦りの色が見える。ちょっと 2,3 回ボンボンと吹かしてみてください。いい感じで吹けてると思います。
ようやくマシンはダミーグリッドへ。全ての準備は整った。動き出したみたいですね。はい、グッドラックです。はい、行きます。ドライバー、スタッフ、観客、全てのニュルムラの住人の夢を乗せ、約200台のマシンが24時間後のゴールへ向かってスタートを切った。山内がステアリングを握るレクサス ISF もスタート。チームワールドカーアワードの24時間も始まった。マンタイレーシングのカーナンバー1ポルシェ GT3R がスタートでアウディ勢をごぼう抜きにし、予選の恨みを晴らすかのように早くもトップに立つ。トップでグランドスタンドに戻ったディフェンディングチャンピオン。観客は大歓声で迎えた。車の調子はどうでしょう。悪くないですね。画面が擦れやすいだけ。山内はスタート直後、ホコリっぽく滑りやすい路面で慎重に周回を重ねる。しかし200台ものマシンがひしめき合う中、次々とトラップが待ち受ける。コーナーで BM とリアが当たった。どれぐらいですか。広いですか。大丈夫ですよ、車は多分。オイルに乗ってスキー仕掛けました。最終試験のところにオイルがドバッと出てた。危なかった。いやもう緊張しましたよ。まだ始まったばかりですね。これで車壊しちゃったらどうしようと思って。ほっとしたのもつかの間、最初のルーティーンで再び燃料系のトラブルに見舞われる。修理に時間を要し、大きく順位を落としてしまう。2時間経過時点でマンタイレーシングポルシェ GT3R とポルシェ GT3R ハイブリッドがワンツー体制を築く。ニュルの王者は早くも盤石の体制を整えた。直後に3台のアウディ R8 LMS が2台のマンタイレーシングを追う。 BMW は5年ぶりに2台でワークス復帰。しかし26号車は他車と接触しコースアウト。序盤で大きく出遅れてしまった。ニュルでテストを重ね、今年から市販仕様車が生産されるレクサス LFA。 STI のインプレッサは5度目のニュル挑戦。天然ガスが燃料のボルクスワーゲンシロッコは AT クラスの 1,2,3 を占める。ニュル名物のオペルマンタは今年での引退が決まった。チームワールドカーアワードのドライバーはオーウェンからピーターへ。
車の調子はとても良くて、ニュートラルスティアでとても良くて、非常に安定しています。非常に安定しています。レースは5時間が経過。上位陣は耐久レースとは思えない8分30秒前後でラップを重ねる。速度差の激しい周回遅れを次々にかわし、作戦通りにピット作業を行う。世界一の草レースでありながら、一方ではハイスピードのメーカーバトルが繰り広げられている。1970年の第1回大会から連続出場しているウベライヒ、68歳。しかし近年のハイスピード化を理由に今年限りで引退を表明した。スタートから5時間が経過し、チームワールドカーアワードは山内が2回目のスティントへ。暗闇のニュールで唯一の頼りとなる補助ライトを装着。この頃170位まで落ちていた順位は130位前後まで回復していた。しかし状況は予断を許さない。ブレーキが効かなくなった。効かないときはメタルが硬くなる。分かった。アクセルオフの時間がなくて展開からすぐ踏むと効かない。バキューム不足ですね。ちょっとアクセルオフの時間を作ってあげると効く。とにかく慎重に手前側で踏んでください。了解です。環境に配慮したマシンが参戦するのもニュル24時間の特徴の一つだ。天然ガスを燃料にしたエンジンでクラストップを走るシロッコ。モータースポーツの方向性の一つがここニュルで提示されている。レースは6時間が経過。サーキットを暗闇が覆い、ニュルが別の顔を見せ始める。